はい、じゃあ渡りましょうか。あらららあ、いいです。上部をちゃんと見られへんもんね。周りがほとんどね、ほとんど住宅街か、ショートワーか、住宅いっぱい建ってるんでね、全然見ないですわ。はい、じゃあちょっとね、ここから。もう森しか見えませんね。これね、横からどうしようか、どっちから行こうかな。昔ね、だいぶ前にこう横だいぶくるくる回ったんだけどね。ね、反対からちょっと見れるんやけどね。どうしよう。見れないからならこれ横から行こうか。はい、ありがとうございました。これ狭いからどうしようかね、これ。こっち行くか。700-800m を約15分ぐらいかかってるから、やっぱりだいぶ時間かかってんね。いやー、見えるわ。見える。ここは入れるか。ここ入れんな。入れない、そこ。富士通でエアコンを作ったのね、知らなかったね。この横から覗けるかね。あら、覗けんか。残念やね。木は見えとるけど。ああ、ちらっと見えたけど。ちらっと。サイズはまあ、大きくないんだけどね。午後も綺麗に水入ってますから。そう、たまに回ったんやな。ビジョン目指せんでこう。会社なんてね、なんか入れんねんで大変なんですよ、回るの。横見えるかね。これが、こう、江戸部の方やね。公園部から、ね、ずっと丸くなってるからね。前方部。ね、全然ね、もう住宅が建って横入られへんからね。ね、形わかんないけどね、ここでこうね、この辺がね、作り出しがあんのかな、あれ。ちょっとわからんな、作り出しが。いやー、いいね。だいぶ高いぞ、これ。これ。随分高そうやね。はい、青年天然寮でした。そしたら、バイトが行ってみようか。バイトが以前撮ってんねんけどね。この辺やったけど、ないか。これはちょっとじゃあ、行ってみましょうか。反対側やな。外側渡って反対側か。